家庭菜園ライフ。板橋で菜園をやっている高木です。今日は6月中にやるべききゅうりのね、梅雨対策と収穫に向けてのお世話についてお話をしていきたいと思ってます。6月に入り、今年は梅雨入りがね、早いとも言われています。もうすでにね、梅雨の時期に入っている地域の方もおられるのではないかと思います。撮影タイミングはね、少し早いんですけども、本日もね、かなりね、雨が降ってジメジメとしたね、環境にあります。そんな時のね、キュウリ栽培は非常にね、病気などにも感染しやすく、成長においてもね、少しね、デメリットが出てきます。今回は梅雨入りのキュウリ栽培、どのようにやっていくか、6月前半の作業のポイントをご紹介しましょう。それではやってみましょう。それではね、6月のキュウリの状態から皆さん見ていきたいと思います。この時期ね、必ず作業を終わっていただきたい内容については、まずね、キュウリネットの設置や本葉5枚目あるいは7枚目ぐらいよりも下にある脇芽、下葉等をね、熟していただくという作業になります。どんどん育って本葉も大きくなりね、下の方からね、脇芽が出てきたりしたらカットしていく作業があります。私の場合はね、本葉が6枚出たタイミングで6枚目よりも下に出てくるね、芽や花、そのものはもう全て熟しています。早い方はね、もうすでに完了していらっしゃると思いますので問題ないと思いますが、ちょっと遅く見えたという方、今ね、芽が出てきてるよという方についてはぜひね、今のうちに取るようにしていただきたいと思います。この理由としては、下の方に芽やね、花があるとそこにね、養分が集中し、株がね、大きくならずにすぐにね、土地入してしまうということがあります。あまりその株がね、育たない状態で真夏にね、土地入していきますと、結果的に急にね、枯れてしまうというようなことがあります。最初のうちはね、まず株を育てるということに注力したいと思います。と同時にね、園芸ネット、これの設置も忘れずに行ってください。早い方は、もう5月の中旬ぐらいからね、やってらっしゃる方もいらっしゃると思います。そろそろね、もうキュウリの実が成り立つ方もおられると思います。その栽培の状況、苗の状況に応じてね、ネットを設置いただきたいと思います。この2点だけはね、絶対に忘れずにやっていただきたいポイントだと思います。それではね、6月に入っての作業をご紹介していきましょう。はい、まず1つ目、葉かき作業ですね。枯れてしまった葉っぱや収穫が終わった部分から下にある葉っぱ、これをね、カットしてしまう作業です。これは実はね、かなり重要な作業になります。野菜に病気がね、発症する場合、ほとんどね、多くの要因としてはカビが原因になります。カビの病原菌がね、付着してしまうということで、どんどんとね、病気が進行していきます。薬剤をね、使わない限り、有機栽培でね、始めたばかりの頃は病気にね、かかりやすいというふうに思っていただくのがいいと思います。その原因としては、泥はねや雨が多いことによる湿度、これによってね、カビが増えやすく、感染した状態で夏にね、突入し、だんだん株がね、弱ってきた段階で目立った状態がね、出てくるようになります。例えばね、うどんこ病、べと病、感染してね、すぐに発症するというよりは、少しね、株が弱ったり間を置いてね、出てくることがあります。今のうちからね、なるべく感染しないように対策をね、していきましょう。対策の方法としてはね、下葉かきという方法が有効です。苗のね、下の方にある葉というのはもう苗の成長の役目を終わった葉になります。枯れてしまっているのもね、もちろんそうですけど、収穫が終わった部分から下にある葉っぱ、カットしてしまった方がいいと思います。これによってね、通気性の改善と雨などのね、泥はねで泥や雑菌が付着しないように対策することが有効になります。重要なポイントとしては、うどんこ病などはね、下の方から徐々にこう上の方に上がってきます。ですのでね、うどんこ病がもうすでに出ているような葉は早めにね、カットしてしまった方がいいと思います。はい、二つ目、藁を使ったり、刈り取った雑草などを使って乾燥対策、泥はね予防をしてみましょう。マルチをね、使ってらっしゃる方は不要になると思います。今のうちに藁を敷いて、もしくはね、雑草を乾かしたものを敷いて、乾燥対策、そして泥はね予防をしてみましょう。泥はねをね、防止したいのは先ほどお話した通りです。乾燥については、キュウリはね、肥大化するためには水が必要になります。一方でね、根はね、そこまで丈夫ではありません。ですので、頻繁にね、水やりをして根元を過湿状態にしてしまうと、病気にね、かかりやすい状況になります。ですので、畝の表面から水があまり蒸発しないように、藁などをね、敷いておくのは効果があると思います。支柱の部分からね、水が吸収されて、キュウリがね、大きくなる方がいいと思います。それをね、水やりで補填しようとすると、表面がね、濡れてる時間が長くなります。それがね、少しデメリットになります。表面がね、乾燥していても、深い部分にね、水がある。こんな状態が理想になります。3つ目です。こまめなね、収穫を続けていきましょう。
とにかくね、収穫はこまめにやるのが重要です。キュウリはね、放っておけば1日に3センチ4センチと伸びてしまいます。ですからもう1週間も放置したらそれこそ30センチなんていうキュウリができてしまいます。そうしますとね、やはり株自身も相当ストレスたまるし、スタミナを消耗します。ですのでできるだけもう収穫のタイミングをこまめにしていただいて、なるべく収穫サイズだいたい20センチ25センチ程度、その程度でどんどん収穫していただけるといいと思います。ということでね、収穫していただくんですけども、私のおすすめとしてはね、スーパーで買うサイズ、いわゆる JA が言ってるサイズよりも自分で作っているわけですから、自分のお好みのサイズでね、取っていただく。私は少しね、小さいサイズで取って食べるのが大好きです。3日間来れないよという場合は、先ほど言った通りね、小さいサイズでも取っていただいて OK です。3日もね、過ぎてしまうとかなり大きくなります。ですのでね、翌日ね、来れる量であればまだいいんですけども、3日ぐらいね、間が空いてしまうという方はもうその日に取ってしまうというのがいいと思います。収穫するときは、できればね、午前中の天気が良い日に収穫するのはいいと思います。雨の日っていうのはね、あまり収穫は避けた方がいいと思います。キュウリは手で収穫するのは難しく、ハサミを使いますね。ですのでね、断面はね、乾燥させておくことがいいと思います。晴れた日の午前中に収穫すれば、1日かければ、もうほぼその断面は乾燥していくと思いますので、病気にもかかりにくくなると思います。そのようにね、やってみていただきたいと思います。はい、4つ目。追肥作業ですね。植えてからね、まだ1回もやってらっしゃらないという方、6月前半までにね、追肥していただくのが有効です。ちょうどね、植え付けてから3週間ないし1ヶ月ぐらい経った程度、この時期に追肥するのが良いとされています。その肥料のね、養分を使いながらキュウリがね、ぐんぐんと大きくなります。またね、どんどん実ができ始める時期ですから、リン酸分をね、どんどん吸収していきます。追肥として鶏ふんを1株あたり 10cc ぐらいずつを2箇所にね、入れていただくといいと思います。その時ね、株元はダメです。ほぼ株元から20から25センチぐらい離れたところに、だいたい深さは10センチぐらいのところに追肥するのが一番いいと思います。キュウリの根はね、成長も早く、もうすでにね、広範囲にね、広がってきています。ですのでね、株元から少し離れた位置に追肥をしていただくのが有効です。ということでね、まとめですが、細かい葉かきと過湿の予防、それとね、これから収穫の時期に入っていきます。こまめな収穫をして株にね、余分な負担をかけないように注意していただきたいと思います。今回はね、以上です。この動画が面白かった方、役に立った方、チャンネル登録、そして高評価よろしくお願いします。それではまた。